さて始まりました。さあ今回はカズオです。カズオです。はい、早慶レベル模試どうだったのか見ていきたいと思います。早慶レベル模試やらかしちゃって、えっていうのも、もともと文系2型みたいので慶応も受けんで、申し込みの時には小論文申し込んでたんですけど、当日行った時に去年小論受けなかったんで、英語終わって3教科終わってそのまま帰っちゃって、帰ってる途中にああ小論文え、それ問題持ってないってことしたら、そうですね、小論文は持ってないですね。それ言えないのだ、帰っちゃったんですけど。いや、もう僕終わったと思ったんで、小論ゼロ点でなるのかなと思って。ああ、学力があってもこういうとこで最後やらかしたりするんです。本当にね、いろんな人そういうの見てきてるんで、もうね、ミネのやつが出ますんで、まあ、今この収録してる今日、そこで気づいたというか見てて思ったんだけど、早慶レベル模試としてるから問題自体同じなんだよね、英語ね。あ、そうですね、多分同じ模試なんで同じ問題だと。そうそうそう、昔ってそもそも早慶も分かれてたし、早稲田の中でもいっぱいあって、その中でこれとこれ受けてくださいみたいな、そういう風にやってたのが、まあもう人がいないから、そんな時代でもないわけですよ。悲しいわーとか、人がいないんだっていうね。じゃあ自己採して英語は何点？200点満点中。あ、そうですね、152ですかね。おお、実際の本番で取れたらもう超御の字です、ね、いや本当解きながらこの難易度だったらなって思いながら取ってましたね。じゃあ見ていきます。大問1が、はい、これが5分の3で、5分の3、内容を見る限り5分の4は取りたかったなって感じですね、うん、そうですね、ちょっとこれね、あ、そうです、こんなの間違えないでよ。あ、1問目から読んでて、うわ1問目で迷わせんなよって思いながらまあでも3問ということで、はい、で、これが正誤で、大問2の、はい、読解が6分の4で20点ですかね、うん、おお、なるほど、まあ、これ知ってる内容で読めたなって感じはするんですけど、これ理系っぽいやつ、内容は。いや、でも理系ってほどではないですね。ほどではないんだ、はい、うん、なるほどね。まあ理工学部の人たちも受けるから、はい、それもちょっと意識してんじゃないかなと思った。ぽいですね、はい、実感としてはもうちょっといってる気がしたんですけど、うんうんうん、ちょっと間違えてるところが多かったで、大門さんが結構簡単だったんじゃないかっていう。これ面白かったですね、内容も、はい、これが一問ミス、そうですね、はい、が50分の44、はい、そうですね、だから極補充が簡単すぎだろうっていうのがちょっと印象ですね。あー、そうかもしれない、ね、うん、SFC はもっと難しいです、こんな簡単じゃないから、はい、そうですね、すいません、作文者の方ね、もしこんな優しくないですって、うん、で、大問4が運勢助とか安楽聖助とかが入ってるやつですよね、はい、これが50分の43、ね、ああ、取れてますね、やっぱね、はい、1個この語形変化でミスっちゃって、これはもったいないミスですかね、うん、そうですね、語形変化はね、できてほしいんですよ、はい、で、最後が TF がついてる和世章とかの ね、感じの問題ですけど、これが50分の33で、正味手応え的にはもっと低いと思ってました。あ、なるほど、はい、うわ、わかんねーっていう文章が結構出てきて、うんうん、で、最後だったんで結構もうスピード重視でやっちゃってたんで、うん、なるほど、まあ、正直多分記述問題だったらもっとボロボロだろうなっていう、ね、はい、分からないながらやったって感じですかね、うんうんうん、でもまあ取れたのでよかった。まあそうですね、だいぶいけたんじゃないでしょうか。はい、もう本当去年の点数がハードルになってるんで。去年どうだったの？去年だとね、6割ちょいの127、8点だったと思うんで。なるほど、いやこれ落ちたら恥ずかしいぞって思いながらやってて、実力が上がったのか問題が優しめだったのか。いや多分問題平均点も去年すっごい低かったと思うんで。あ、なるほど、まあ、60点とかだったと思うんで、うん、そうか、3割ってことですね、はい、まあ確か3割っていうのは低いなだいぶ平均としては、はい、もうちょっと上げないといけないですね。国語はどうでしたか？国語は半分がいけたなって感じがあって。お、半分、はい、古文ミネが解かなかった漢文。え、そうなんですか？ミネ解いてない。古文に関しては実力低いんで測ってもってところなんですけど、割と古漢はそんなしくってないんじゃないのかなって感じで思われたんで。そうですね、だ漢文が優しいことが多いからね、はい、早稲田でも。じゃあそれぞれ見てみましょう、はい、はい、去年がひどかったんで、本当に目指し50切ってたんで、ほうほうほう、せめて平均点は取ってくれって思いながら最初やってて、合計が149ですね。おー、これも7割超えですから、去年からしたらもうびっくりですよね。すごい上がったさあ1問目が現代文ですね、はい、50分の38。あー、はいはいはい、ミスの数としては4つなんですけど、結構ミスってるんですけど、うん、そのうち3つが語彙を知らないとか、はいはい、この漢字ね、やっぱ読めないよね。読めないですよね読めないよね、なん
だこれ絶対恥ずかしい読み方で書いちゃうんだろうなと思ってそういったところ漢字とか覚えてちょっと地道にやろうかなって感じ、うん、なるほど、はい、次も現代文、はい、2問目これが50分の35、うん、まあ、これもいつも共通テストと一緒なんですけど最後に一番最後に解いたやつですね。記述あったんですけどもう白紙ですね。あーなるほど、はい、漢字もね漢字難しかったですね多分これもワンチャンもあれなんですけど、うん、記憶ではなんか変なとこ棒出しちゃったかなみたいなので一応罰して、なるほどね、でもそれ以外に記述も白紙を抜くとそれ以外は合ってるんで、うんうん、最後の時間が圧迫されてる中ではよくやったかなって感じで、はい、そして古文漢文ですね、はい、古文漢文を最初にやったってこと。そうです ね、 ね現代文はやっぱりどうしても時間かけようと思っちゃえばどんどんかかっちゃうんで、うん、古文漢文は損切りがしやすいんで最初に古文漢文やってって感じで、なるほど、古文が50分の28ですかね。あ、まあちょっと落ちたかなって感じでなんですけど説問数も少ないんで、うん、ミスるとたんびに結構どんどんどんと点数が落ちていくって感じで3ミスしちゃって、なるほど、はい、まあでも内容そんな大きく読み外してるわけではなかったので、うん、本番もこのぐらいの理解度と正答率で古文乗り切れたらなっていう感じで、なるほど、はい、で最後が漢文ですね。漢文が50分の48、ね、おー、はい、1問ミスですね、はい、いやもったいない1ミスなんですよね、うん、正直問1の B だからもったいないですね、はい、最初この正解書いてたんですけどもう勘ぐりに勘ぐっちゃって間違いなくもったいないやつですね。結構基礎的な問題なんですけど、うん、まああとはまあ本当に内容も全然普通に読めて、うん、書き下し文もそんなに難しくなくてって感じで、はいはい、7割5分ですね合計、はい、ということでございました。これは大決勝ですね。これは良かったんじゃないですかね。そして続いて数学でございます、ね、はい、やっぱり本番ではドカンと取れないっていう人が、はい、そうですね、多いっていうのが、まあ、数学は結構一発がでかいんで分かんない問題もあったんですけど計算ミスがなければまあそれなりの点数もらえるかなって感じで、うんうんうん、200分の129点。おお、なるほど、はい、6割は超えてますね、はい、去年は裏に1問あることを分かんなくて大減点されてるんでそれさえなければまあ去年もこんな感じだったのかなって思いながら解いて、はい、で、第1が50分の40、ここで1個計算ミスがあっちゃって4点分ぐらい落としちゃったかな、うんうん、内容はそこまでレベルの高いのではない。そうですね、共通テストぐらい。ああ、なるほど、はい、図形が出てちょっと苦手だなってなって、うん、時間かけるぐらいならと思って小問だけど分かんないとこいいやと思って切ったんですけ ど、うん、どそれにしてはまあ1割ぐらい取れたんでって感じで、して大問に、はい、大問にも記述ではない答えだけ書く形なんですけど、これが50分の40って感じで、うん、時間なかったんでこの分かんないとこ切ったんですけど、うん、試験中こうやってなっちゃってて多分気づけばもっと早く解けて時間も余ったやり方あったんですけど、うん、気づけなくて、なるほど、そこはちょっと実力がまだないかなっていう改善って感じですね。なるほど、はい、で数列に関しては全部解けたんで、まあよしよしよしと、で次が確率ですね。大門さんが、はい、50分の24ですかね、はあはあ、でこれはカッコ1カッコ2カッコ3があって、カッコ3はちょっと考えてもうかやり方わかんないなって感じなんでもう切ったって感じで、でカッコ1カッコ2はまあ簡単目だったんで解いてって感じで、その分で24点、まあ半分ぐらい、カッコ3で26点あるわけ、はい、結構一問でけえなって感じ、はい、これがあるんですよね数学は。で最後が微分ですね、はい、50分の25で内容もほぼカッコ3と一緒ですね、うんうん、1、2解いて3はちょっと時間ない中だと厳しそうだなと思って、うんうんうん、点数をかすめ取るためだけにちょっと記述したんですけど、うん、それもあんま入ってないだろうってことで、まあカッコ1カッコ2の点数だけで25点、なるほど、はい、まあおおよそこんぐらいかなっていうあれですね、はい、で本当だったらここで小論文はどうだったでしょうかそうですよね、いや本当に何やってるんですかねでございました。で、まあ判定が来たら KO の方はボロボロな判定に、もうエースで戦うしかない一人だけディスアドバンテージの、はい、なのでやるということでございますんで、はい、ぜひじゃあ応援してあげてもらえればいいんじゃないかなと思います。志望校でもどう抑えとかも考えていくんですか。まあそうですね、でもそんな去年おととしとその変えるつもりはなくて、さすがにもう1年はないなって思ってるんで、去年受かってる立教をもう一回やろうかなって感じで。わかりました、はい、じゃあ残ってるのが早稲田さん。ああそうだからちょっとね、志望校もそれぞれ聞いたり、はい、なんだりっていうのも今後は出てくると思います。はい、はい、ということでございました。まあ今度受けない記述は、あと残って僕が受けようと思ったのは総大プレぐらいですかね。ああなるほど、はい、で、協定も受けないの。
まあ、協定はちょっと勘が…だって協定使うでしょ。使いますね。大台プレと河合の協定が1個かぶってて、でその後に一番最後の協定があったのかな、ね、はいはいはい。だからまあそれをやろうか。わかりました、はい、じゃあそれでやっていきますんで、はい、応援してあげてください。はい、ご視聴ありがとうございました。 Thank you for watching。